芸能界に再び大きなうねりが起きようとしている。滝沢秀明氏が3月21日を節目に新たなプロジェクト、通称タッキーズを本格始動させるのではないかという観測が業界内外で急速に広がっている。三宅健、赤西仁、そして平野翔、岸優太、神宮寺勇太といったキンプリ脱退組の名前まで取り沙汰される中、この動きは単なる新ユニットや事務所再編にとどまらず、芸能界大再編の合法になる可能性を秘めていると見られている。発端となったのは、関係者やファンの間で囁かれ始めた321という日付だ。意味深な投稿や動きが重なり、何かが始まるのではないかという空気が一気に高まった。滝沢氏といえば、旧ジャニーズ事務所時代にタレントとしてだけでなく、演出家、プロデューサーとしても圧倒的な影響力を持っていた人物。その彼が独立後、再び大規模な構想を打ち出すとなれば、業界がざわつくのも無理はない。注目されているのが、三宅健と赤西仁の名前だ。共に旧ジャニーズを代表する存在であり、独立後はそれぞれ独自の道を歩んできた。そこに滝沢氏というキーパーソンが加わることで、世代とキャリアを超えた再結集が実現するのではないかという期待が高まっている。ファンの間では、あの時代のスターが今の時代の形で再び交わるのは胸熱すぎるといった声も少なくない。さらに話題を加速させているのが、平野翔、岸優太、神宮寺勇太という元キング&プリンスの3人の存在だ。グループ脱退、そして事務所退所という大きな決断を経た彼らは、現在それぞれ新たなステージに立っている。しかし、その動向は常に高い注目を集めており、もし滝沢氏の新プロジェクトと何らかの形で関わることになれば、それは単なる合流ではなく、時代の転換点として受け止められるだろう。特に平野翔は、国内外での活動を視野に入れた動きが取り沙汰されており、グローバル展開との相性も抜群だ。一方、岸優太は持ち前の親しみやすさとバラエティ性、神宮寺勇太はクールで洗練されたイメージとファッション性と、それぞれが異なる強みを持っている。そこに滝沢氏のプロデュース力が加われば新しいスターシステムが誕生する可能性も十分にある。業界関係者の間では、今回の動きは単なるタレントの再配置ではなく、構造そのものを変える再編になるとの見方も出ている。旧来の事務所中心型のシステムから、より柔軟でプロジェクトベースの動きへ。滝沢氏は、まさにその転換を象徴する存在であり、彼のもとに集まる顔ぶれは、その流れを一気に加速させる起爆剤になり得る。また、ファン心理の面でも大きな意味を持つ。長年応援してきたタレントたちが、独立や再出発を経て、再び同じ方向を向く姿を見ることは多くの人にとって特別な体験となるだろう。もう二度と交わらないと思っていた線が再び交差するかもしれないという期待感は SNS を中心に急速に広がっている。一方で、全てが確定情報というわけではなく、あくまで噂や観測の段階にある点も忘れてはならない。しかし、それでもここまで注目を集めているという事実自体が、滝沢秀明という人物の影響力の大きさを物語っている。彼の名前が出るだけで、何か大きなことが起きるのではと感じさせる力があるのだ。3月21日が、実際にどのような形で歴史に刻まれるのかは、まだわからない。ただ一つ確かなのは、この動きが芸能界の勢力図に少なからぬ影響を与える可能性が高いということだ。三宅健、赤西仁、そして平野、岸、神宮寺という世代もキャリアも異なるスターたちが、もし同じ文脈で語られる日が来れば、それは単なる再集結ではなく、新時代の幕開けとして受け止められるだろう。ファンにとっては期待と不安が入り混じる、まさに嵐の前の静けさ。滝沢秀明氏が書く次の一手が、どこまで芸能界の地図を書き換えるのか。その答えは、そう遠くない未来に明らかになるはずだ。